これから髪の毛をここまで切ってヘアドネーションします。すごい軽くなりましたなんか自分ってこんな頭の形してたんだなとか、チャームポイントの首とかすごい目立つようになって嬉しいです。しばらくこのショートヘア楽しみたいと思います。